れます。あ、入るからね、ちょっと。あっち向いてくれよ。あ、これなんだろうね。なんかイラってもう。ありがとう。ここが熱すぎる。熱々。おいしい。そんな辛くないし、出ないね。せっかくそうだったけど、全然だった。おいしい。だから休みの日だとかラッキーですね。もっと、なんだと思う。ちょっとはそんな感じになる。疲れもあるそうね。もう他のみんなにもう休んでもらっていいけど。そうです。でもな。釣りやるんだよね。ここは全部。釣りさえしてないのね。らしいね。だから作る。本当ですか。
カレーとかね。持ち帰りしてもいいけどね。持ち帰りでも同じね。こっちが食べてだ。ごめん。ありがとう。一瞬でなくなるね。うまい。見比べます。食べ残しの瓦そば。あ、入るからね、ちょっと。あっち向いてくれよ。まずこっちから開けます。あ、あ。これなんだろうね。おっぱ。じゃあ5%から乾杯。これね。これを乾杯。お、美味しい。さっぱり飲みやすい。これめっちゃそのアルコールが強いって感じの飲みやすいです。こっちこれね、乾杯。あ、またちょっとこっち甘酸っぱい
でちょっとやっぱアルコール感が強いコメントしてる。あと水炊きもいます。水炊きね、赤。切ない。見られるのきつい。うん。パパ、お父さんのお鍋に温めてあるって持ってきていいけんね。今温まる。こっちはパンチが効いてる感じがする。でこっちやっぱ優しい。これ全部食べていいよ、もう取ったっけ。旬だけ歩きに行こう。切ないね、そうやって見るとね。これ使っていいよ、ごめんね。いいよ、もうちょっとそっちやっていいよ。ごめんごめん、優しいから。うん、この角じゃなかった。いいよ、これ使って。結婚してる。運転中ずっと喋りかけられた。何を参加ですねって。あ、じゃあ今日。ああ、はいはい。じゃあ予約してないってことが多い。まあ豆知識をしてもらうとよかったね。喋るけど。分かった分かった。年末年始ほど多分稼げると思うんだよね。忘年会とか。多いけん。で、特にもう11時過ぎたら捕まらん。みんな出払ってる。あ、そんな忙しいんか。やっぱ帰る人か。飲み会の。イケメンだな。
なんて切ない。どうしたさん？食べないの？温めてこようか。しました。寒い。冷たいの飲むけん全然温まんない。いっぱいあるよ、豆腐。お肉足すなら冷凍あったかいよ。ごめんね、食べないとか食べてごめん。寒くて食べたくなっちゃった。お腹いっぱいになっちゃった。どうして苦しい？苦しいのかな？あ、ですよ。あ、本当ね。あんまりすぐに海行ったら気持ちやすい。話聞いてやね。まあ、パパも疲れてるけどね、もちろんきついよ。